はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、本日なんですが、死んだんでね、バカみてえな史上最強のランク級モンスターとも言ってもいいんじゃないかと言われているこのレイバーテインが、追加されたジェネレルデッキ、使っていこうと思います。召喚ムーブやりました。レイバーテインさん、レイバーテインの方にあるんですね。あのオルブガンドじゃなくてレイバーテインの方に召喚ムービーあるんですよね、ジェネレートね。知りませんでした。でこれどういうモンスターかっていうと、レベル9モンスターから2体以上っていう条件で作れます。でジェネレートはですね、レベル9のモンスターを有しているテーマで、結構レベル9の展開が得意なので、まあ出しやすさは結構高いですね。で効果ね、まず1体しか入れないっていうルール条件の効果 と、相手フィールドのモンスターの、攻守がセンダウンするっていう、永続の効果がありますね。で、3番のね効果がねマジで強いんですよ。これマジでほんと遊戯王界でもトップクラスの除去能力してまして、トップクラスの自分相手ターンにエキシー召喚したこのカードをリリースして発動できる。あ、一応吐かなくなっちゃうんですけどね、はい、リリースして発動できる。でエクストラデッキから天使族モンスター以外のジェネレートエクシーズモンスター1体を特殊召喚すると。あ、ちなみに天使族以外のエクシーズモンスターなんてもうこの腹ペコ青虫くらいしかいないんで、この腹ペコ青虫くんしかいないから、まあこいつぐらいしか出すものないんで、ちなみにこいつほとんど使われてなかったから今までは、まあ、だからこいつ使う意味ができたっていうところでよかったですねジェネレートは。で出して何するか、その後このカードが持っていたエクシーズの数まで自分または相手のフィールド墓地のカードを選んで、この効果で特殊召喚したモンスターの下に重ねてエクシーズ素材にできる。これ要するに対象を取らずに素材にするってことなんですよ。2体ぐらい、まあもっと素材が多ければだけど、最低2体はなんか対象に取らずに素材にしちゃいますって言ってんですね。さすがに強くないですかこれ。さすがに強いでしょ。で、あのジェネレートレベル9のモンスターを展開する必要があるわけですよ、2体ね。で、それで今回は、何入れてるかっていうと、まあ、結構あのいろいろね、あの組み方があるからジェネレートってなんかいろんなタイプあるんだけど、今回はねサイキックリフレクターとタイドを入れてきました。まあ、他にも例えばディクラルディバイナーとか、あと、まあ、こいつ出してくるためのローンファイブロッサムとか、あと電脳界とか、なんかいろいろとあのモンスターっていうか、あのなんだろう、合わせることができる、テーマいっぱいあるんだけど、これがマジで強いんだよね。生物の帯同、これが手札からレベル9モンスター相手は特殊召喚するか、または自分のフィールド上のレベル9モンスター対象取って、そいつ以外の元々の、種族属性が異なるレベル9モンスター2体出せると。これがねジェネレードとめっちゃ相性いいんだよね。ジェネレードが種族属性、まあ基本的には全部違うので、だからまあ2体簡単に出てこれるってことなんですよ。でレベル9を供給できればいいから、だから今回は例えばサイキックリフレクターとか、あとジェネレードで言うとロプトル自分リリースするとジェネレード出せるんだけど、デッキから、こういうレベル9を用意できるモンスターを入れてます。でバラってモンスターがね追加されてるんですけど、これ新規で、まあ、めちゃくちゃ強いんですよこいつも。これ自分のフィールド上に1体しか存在できないよっていう効果と、あと手札墓地に存在している場合、これ墓地に存在してもいいのがめっちゃ強いんですけど、手札から他のジェネレードカードを捨てると特殊召喚できますと。で、特殊召喚に成功したら手札墓地からバラ以外のジェネレードモンスターを選んで特殊召喚できるっていう。だから今まではなんかその手札にかさばってたこういうモンスターってマジでゴミすぎて、あ、ほんと引いたらね地獄だったんですよ。引きたくなかったんですけど、これバラがいると手札切って出して、で墓地から、切ったやつ蘇生できるんで、すごい有効活用できるようになったんですよね。ジェネレードって本当に事故率が高くてさ、そのこういう上級モンスターを手札に引いてしまうからきつかったんだけど、これバラがね全てを解決してくれる。めちゃくちゃ強い。ジェネレード使ったことない方はね、ぜひ動画をちょっと見ていただいて、どんな動きするのかご覧いただければなというふうに思ってます。で、ジェネレードステージっていうカードはね、サーチが割と余裕なんで、マルデルが、サーチできるんですけど、ジェネレードカード、これ結構帯同とかから持ってこれたり、ロプトルから持ってこれたり、するので、結構簡単なんで、まあ別にメタバースとかまで積む必要ねえかなと思って入れてません、今回は。で、まあ高校まくりですね、問題は。先行結構強いんですけど、高校まくり、ロプトル出せればもちろん強いんだけど、ちょっと高校まくりが弱点かなと思ってるんで、まあ、一応、拮抗勝負、入れました。今、罠デッキが多いからね、特に小悪魔とかね、めっちゃ強くてさ、小悪魔割と拮抗勝負ケアできないんで、なんで拮抗勝負ぶち込んでいこうかなと思ってます。まあ、ラビリンスだと拮抗勝負意外と、食らってもなんとかなったりするんだけど、まあ、ラビリンスちなみに耐性めっちゃ高いじゃないですか。ああいうモンスターもね、しょれるんですよ。レイバーテインであればね。
これめっちゃくちゃ強いですからね。対象取れない効果打開されないとか関係ないから、エクシーサーにするから選んで。強すぎ。デュエルスタンバイ。あー、なんかハンド強そうだな。ハンド強そうだな。どうしよっかな。金手で2枚あるから1枚。いやこれ難しいな。ちょっと待って、こっちからか。金手で発動でリフレクター、まあ、ここで増重打たれたらジェネレード貼ってエンドができるからね。本力がこれ素晴らしい、非常に。ほいで、バスタービースト効果発動でバスターモード持ってくる。リフレクター効果発動で、バスターモードビーストを特殊召喚しますよ。レベル4上げる。はい、でちょっとワンドローしてから考えるか。ここでアーケフィス出して1枚ドローする。でこれ何引きますか問題。はい、態度強っ。あ、やべ、金剣打てなくなんだこれ。あー、そっか、ドローしちゃうからか。なるほど。いや、ちょっとミスったな。じゃあ、どっちからのか。まず結果オーライだな。一応金剣から発動しようかった。俺金剣から発動した方が絶対良かったわ。まあ結果オーライ、結果オーライ。まあバラかな。でここで2体特殊してで丸出るとバラが出てくる。レベル9モンスターこんな簡単に2体出せるのやばすぎでしょこのカード。このカードやっぱイカれてると思うんだよな、マジで。イカれてますよね、どう考えてもね。一応金テレ打ってで特殊召喚リフレクター、レベル9とねレベル1が供給しやすいってことは簡単にバロネスが出るってことなんですよね。バラディか。いやこれ非常に素晴らしい。そしてこれでまあこれ以降の、まあ、誘発とかなんやかんやをケアしてまあ動くことができると、まあ、とりあえずレイバー手に出しますか。さあ2体のモンスターでオーバーリフトアップ駆逐エクシーズ召喚影のジェネレイトレイバーテイン召喚ムービーあるんですよね。おお、ハラペコアームシ君に召喚ムービー作ってあげてほしかったわ。あ、ハラペコアームシってのはあれな、オルムガンドね。これは一旦バラ出しに行っていいか。ランク9できるの、もう一回ちょっとハンデス1枚入れとくか。バラ効果発動して、ロプトルを、送って特殊。はい、でバラ効果何これ。うーわ、ケルベクやばい。あー、これ発動すると爆発するか。発動すると爆発するね。相手60万一気やからやばいね。いやこれはこれ苦肉の策でスルーか。これ苦肉の策でスルーだなこれ。バロネスがケルベクにタダでやられちまう、まずい。あーマジやば、きつきつ、マジできつい。バロネスタダやられはマジできつい。一枚でも言うて、ね、きついな普通に。でニードヘッグ出していく。でこれでレベル9のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚現れよ。エンタープラズニル、ミラージフォートレス、エンタープラズニルの効果を発動。相手の手札をランダムに1枚選んで除外することができる。うおー最強ハンデス。本当は VFD 出しちゃったっす。カオステリトリー、うわやばそう。芝刈りだけマジでやめて。あ、でもハールで止められるから大丈夫か。芝刈りはハールで止められる。で、キッコ勝負はこれ飛んでこない。60枚だしね。で、ジェネレードステージの効果。相手がカードをドローしたため、デッキから、トドロキの王、ジェネレード、ハールを特殊召喚。そして、
ジェネレードステージの効果によってジェネレードモンスターが特殊召喚に成功したため、トークンがいっぱい出ると。ブイーン、これ妨害数やばいっすよ。無限法要とハール と、レイバーテインで、まあ一応普通に4妨害ぐらいあります。はい、普通に4妨害はあります。だから相手の手札は全部止められると言っても過言ではない。ノーパンクセアミンどうぞ。どうでもいいわそんなもんな、そんなモンスターどうでもいい。お前このよくもやってくれたら、バロネスの仇だこれは。バロネス君は怒ってるぞ。無限法要を発動無慈悲の無限法要を発動。はい逃げるな、逃げるな卑怯者。ジェネレードマジで強くなったよな、本当に強くなったこのデッキ。多分皆さんが想像している5億倍ぐらい強くなったんですよ。はい、本当にレイバーテインのね除去がね本当に優秀で、まあ、先行でも後攻でも一応ランク級成立した瞬間に打てるんでね、なんでね、フリーチェーンでそれがすごい優秀ですね。相手のモンスター除去れるし、まあ、魔法トラップも除去れるんで。マグラムート、おっとあんま強くない、オッケー、全然そんぐらいであれば全然いいですよ。はいはい、ドールドブルムね。でニフセンド全然全然このぐらいだったらまくれそう。リフレクター来た、リフレクターかぶりすぎだな。まあ一応召喚しちゃっていいかな、これもう召喚で、まあ、無限保養とか打てるんだって打たれるでいいや。ない、オッケー。で、バスタービーストその伏せカードじゃ何、バスタービースト効果発動、これ地属性だな、もう偉いですねバスタービーストくん、なんかちょっと若干闇属性みたいな顔してますけど地属性なんでこれ非常に偉いといったところで、バスタービースト対象にとってレベルを4つ上げて特殊召喚、 OK で、レベル9一回進行しますか。伏せカード割りに行こうかな、アーキティスで。まあ、一旦なんかそのアーキティスで相手のなんかその妨害を踏みに行けるっていうのもまあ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 言うて偉いですね。はい、あーでこれで多分リフレクターが闇なんで、あーオッケー、ドリドブルムは来た、ドリディングブルム来た、まあ、それはいいでしょう。獣多分ないですよね、あれ伏せカードなんだろうね。なんか引いちゃいけない系のカード、なんか剣とかなんか断罪とかそっち系かな、ちょっとわかんないけど、まあ2枚ぐらい捨てて、もうどうせこれいらねえからな。バスターモードいらねえか、もうこのターン、このターンでいいか、もうこれ以降使わないだろこれ。で伏せカード破壊したいよという効果発動する。でこれ何もない、はい、パリに割られて、あ断罪か、やっぱりな、まあそんなとこだろうな。伏せカード多分クソ弱いんじゃね相手。はいはいはい、いいでしょう。あーそうだね、じゃあね、まあ、とりあえず帯同だよね。さあ生物の帯同をぶっこんでいく。レベル9モンスターを対象にとってそいつとは種族と属性がちゃう、まあ、ジェネレード、まあ、ジェネレードというかレベル9のモンスターを出すという効果。ジェネレードはね大体レベル9なんでね、これでこのカードで2体デッキからレベル9出てくるの強すぎるこれこれいつ見ても強いなこの効果。まだなんかある、なんだこれ、断罪か、断罪ってでも楽園魔法トラップにでも無理だよこれ。50人とりあえずステージ持っていきましょう。で、1-4-1発動します。手札を1枚捨てることによってレベル1のモンスターを特殊召喚できますという効果。さあどうする、なんか打った方がいいよそろそろ、そろそろ打たないとやばいよ。あ佐野にいるか、なるほど、あーはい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 ビーステッド、ビーステッド死ぬほど固まってたんだ。じゃあなるほどね、ビーステッドハンドだったわけね。これ光闇、光闇全然刺さらんっていうところが見せれていいなマジで刺さんないんですよ光闇。あこれエフェクトフェラーの方だったな、一応サイキックリフレクターはサイキック族だから緊急テレポート対応してるんで、これちょっと一応エフェクトフェラーの方が良かった気がします。まあいいや、とりあえずバロネスするわ。はいで、はい、さあレベル9のモンスターとレベル1のチューナーでシンクロ召喚、フードバロネスバクトン。え？あえ？あーあ、そうそっちか、弱っ。何その超融合弱っその超融合クソ弱いじゃん、びっくりしたわ。
ビビった。うわバロネスでもこれうざ。でもそれこれチェーンで隠されてバロネス絶対しょられんの草やりますね。これ超融合多分できないんだろうな盤面。やべえジェネレート強えや。これ超融合もビーステッドも刺さんねえわ。そういうことね。いやそれ見せれてんのいいね。なるほど、ビーステッドのいいところを解説しましょう。超融合も刺さんねえし、ビーステッドも刺さりません。いけ影のジェネレードレイバーテイン。そしてレイバーテイン君の恐るべき効果を発動するぜ。このカードの恐るべき効果によって、フィールドおよび墓地のモンスターおよびカードを素材にしながらエクストラデッキからジェネレード出すとかいうぶち壊れ効果いけ。オルブガンド、これはちなみにハラペコアオムシと言われてますね。ハラペコアオムシと言われてます。このモンスター断罪で追放を開始されたことあんま関係ないから別にこれはいいか。さあバトルフェイズ行く前に、てかさこれさあ待った、これまだ俺バラ使ってねえか。こうかこれ金券いらねえ、もう金券はいらねえ。君のカードもくれ。はいありがとうありがとう。俺バラの効果使ってないこと気づいちゃった。これバラぶん投げて、あ、わかりました。これでこうします。で、まあ、適当にニードヘッグウォッチを送って、なるほど、こっちでいっか。こうしてちょっと打点を作りに行かないといけないので、2500以上出さないといけないので、ちょっとニードヘッグ君打点が低すぎたので、影ジェネを特殊しまして、これで、まあ、ハール爆弾される8か。ロプトル特殊で、ロプトルは、効果で、変身することできるんで超変身しまして、はい、おーほいと OK。 まあ理想的な動きはこれ、まあ、ちょっと今回高校だったけど相手が妨害あまりにも なさすぎたんで、まあ、実質なんか先行みたいな感じだったんで、こうやって動かしていきます。基本的にはでバトルフェーズで、はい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 、対戦ありがとうございました。ああ、生物の帯同とかいうカードマジでぶっ壊れとるわ。ジェネレードフル投入してみました。ナグルファーとかいう本当に誰一人使ってないジェネレードをちょっと使いたすぎて、今回はあのジェネレードモンスター全部出てきました、てっきり。これね、これね、これちょっとナグルファーでなんか、うお、ナグルファー強えっていうシーン撮りてえんだよな。やべ、ちょっとゼンマイムーバーやばいわ。いや、ちょっとゼンマイってやばいわ。やめてくれ、ちょっと親顔ムーブ、親顔ムーブやめてくれ。これ何これ、うわーやばそう。もう圧倒的ソリティア入っとるやんけ。え、うわ絶対チキなんですなこれ。うわ出たー、やばいこと起きそう。バリアベイ盤面作ってるじゃん。何この謎のカード、戦闘効果で破壊されなくするだけってこと。そんなに守りたいのその謎のドラゴン。ドラゴンズバインド、ドラゴンズバインド、2500以下のドラゴンズモンスターって対象に、このカードがマホトラプソンに存在するお互いの対象のモンスターの元の攻撃力のモンスター特殊ができない。やばい、元々の攻撃力は 4000。 え、俺4000以下特殊召喚できないですか。え、無理すぎません。4000以下特殊召喚できないで、そいつを戦闘効果で破壊されるってこと。カード全然光んなくて腐らんだか、うせやん、ふざけんな。バニティ、なんでバニティスペース許されてんだ。